こんにちは。と、まあ、です。さあ、わからないですけど、強敵暴走日の進攻略。あと、いつも通り、動画の最後に、こっちの挑戦者の方かな。挑戦者の方も、パラッと、やっていきたいと思います。はい、行きましょう。暴走日の進ね。もうここは、あれかな。シンプルです。単純です。はい。90% ぐらい。90% ぐらい、ここの封印やってるかにかかってまーす。95% ぐらいかもしれないね。もうここにかかってる。なんかミッションをすべてクリアせよみたいなね。書いてるけど。まあ、簡単に言ったらあれかな。横取りを15回チャレンジかな。15回チャレンジとお宝4つ目のウィッチをゲットせよっていう。まあ、その2つをクリアしたら、あ、ここ封印できるんだけど、まあ、これにかかってるね。はい。封印効果、相手の HP を減らすね。まあ、他のとこももちろん関係はあるけど、まあ、全部挑戦者だし、まあまあ、そこまでって感じ。まあ、もちろん封印した方がいいけど、もうほんとここにかかってる。まあ、せっかくだからね、ここ、とりあえず封印せずに、封印せずに、チャレンジしていきたいと思いまーす。99% 負けますが、まあ、一応やりましょう。はい、さっきの横取りの封印のところをやらないと敵の HP が250万あるからね。まあ無理よ、まあ無理。お、スザクいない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 。一文字カード、あー終わった、あー終わった、あー終わったな。メガドンパンチ、ガード3連続ぐらい、ガード3連続ぐらい。あ、待って、ミスった。いや、ミスってない。これガード3連続、ガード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 、なんでやねん。ガードクリティカルも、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 いやー無理でしょ全然。お、クリティカル、いや無理でしょ。ガード、あー、おー、ちょっと惜しい、いやちょっと惜しかったけど無理だわ。イエス。ってことで、やっぱり横取りの封印はやらないときついから、やったわ。はい、ウィッチゲーツ。ウィッチゲーツ。これでもう急激に楽になる。急激に楽になる。で、封印、これで完了という感じでしょう。おげー。ワンパンいけるかな？なんかギリギリって聞いたんだけど。無理かもしれん。はい、さっき250万だったけど、HP が、なんと、50万だから、もう、打っちゃえば、いけんじゃない？メガドンパンチ！いったー！オッケー！わあ、ギリギリ。全然違うね。全然違うわ。はい。だから最初に言ったけども、本当に 95% ぐらいあそこの横取りの封印だよね。あれをやるかやらないでもう全然違ってくるから、もう本当にあそこにかかってます。はい。もう一回だけやります。ワンパンギリだったな。ワンパン怪しかったけど。ワイプアップ入れたらワンパンできない説あったけど。まああれかな。普通にやるんだったらこれかな。リュウタで、リュウタで。大量消しして。で、その間に鉱物あげて。で、メガドンパンチ！で、終わりっていう流れかな。まあ、これでもいいけど。はい。そんな感じでーす。オッケー！強すぎる。オッケー！最終的な形ができた。トリプルゼータ武蔵。Gmax にしました。必殺 G いっぱいあったし。Gmax にしたら、この左から2番目、さっき落ちたんだけど、この暴走日の神ね。暴走日の神入ってても、もうワンパン確実にいけるわ。行きましょう！メガドンパンチ！オーケー！ 51 万！これで今回のイベントは頑張りたいと思います。オッケーです。これでワイポもがっぽり。まあ、がっぽりって言っても、しょぼいけどね。
27ポイント27ポイントもらえるといった感じです。はい、まあこんな感じかな。最後挑戦者バーってやります。はい、ってことでラスト挑戦者いきましょう。ジープジープあと野坂とか灰崎とかもいるけどね、だいたいみんな強さ一緒だから、まあチャップさえ勝てればいいかなという感じかな。何パだこれ、何パだろう、うすら影のランク低いパ、ランクは確かにちょっと低めだけど、これオーバーヘッドペンギンで決めたいな。オーバーヘッドペンギンで決めるパにしよう。オーバーヘッドペンギンに決めるって考えたら、考えろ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 、何を何を何を、やばい、これスーパーフィーバーたまんなくね。スーパーフィーバー危ねえ。いい、消えてもらって、やばい黒いのが、あー黒いのが、あー黒いのが、やばいやばい、光ある、これ黒いの、黒いの消えて、あああああ、暗黒これ倒しちゃうかな。最後オーバーヘッドだ、オーケーてな感じで、はい、まあ挑戦者はいいかな、こんな感じです。まあとにかく今回の強敵暴走日の神はあれかな、横取りの封印のところをするで、ガチャで武蔵をゲットする、その二つが達成できれば、が出るチャンスはあるかなと思います。暴走日の神はワイポイントアップゴー、これが創造の神髄だよ。スーパーフィーバーね、スーパーフィーバー、しかも後ろのスキルが強し、スキル2解放してないけど、スキル2が種族効果アップだよね、うすら影ので、デカップ2で降ってくるし、スーパーフィーバーだし、暴走日の神強しといった感じです。 OK かな。はい、今回は以上になります。明日もちろん動画を上げていきたいと思います。チャンネル登録してぜひ待っておいてください。また明日の動画でお会いしましょう。じゃあ。